日本関東地方神奈川県横浜市中区小野江町。小野江町は横浜市中区の町名。横浜市の中心街の管内地区に位置する。現行行政地名は小野江町1丁目から小野江町6丁目で、住居表示は未実施。郵便番号は231-0015であるが、事業所等によっては専用番号が付与されている場合がある。横浜の管内地区に位置し、 尾上町通りに沿い南東北西に細長い形をしている。南東が1丁目、北西が6丁目となっている。北東の時和町、関内駅側の正子町1から4丁目、港町5から6丁目に挟まれ、南東は横浜公園、北西は大岡川を挟んで桜木町に接し、大江橋で結ばれている。横浜公園との境は、 港通りが通り、各町目の境には、1.2町目の境から順に、ベースターズ通り、館内桜通り、館内大通り、馬車道、博物館通りが横断する。小野江町通りと館内大通りのうち、桜木町方面から小野江町交差点を経て、羽衣町方面への区間は、国道16号となっている。3から4町目の小野江町通りの地下には、 横浜市営地下鉄管内駅があり、JR 根岸線の管内駅とは、マリナード地下街で結ばれている。5丁目には、丸井馬車道館が撤退した後に、高層マンションが建てられ、2016年1月31日現在151世帯274名が暮らす。他の丁目には1丁目に、横浜市役所がある他館長やオフィス街となっており、人口はゼロ、またはごくわずかである。 町名は、陽極、高砂に出てくる小野江の松にちなむ1871年、大田屋新田の埋め立て地に、小野江町を新設。1873年3月の大火により、一帯が消失。新浜町、若松町、緑町、高砂町、小松町、小舟町、小間方町を廃止合い町、小野江町、住吉町、時和町、正子町、 港町を北西南東に走る通り沿いに設置した。1889年横浜市政施行により、横浜市尾野江町となる。2017年12月31日現在の世帯数と人口は以下の通りである。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。ありがとうございます。